はい、それではこれから自然言語処理年次大会の報告会というタイトルで、自然言語処理研究室の竹野が報告させていただきます。はい、よろしくお願いしますと。で、まあ、僕が今回発表を紹介するというのはどちらかというと機械翻訳を中心の観点からまあ紹介したいと思います。で、オーバービューで見るとまずまあチュートリアルで0から始めるニューラルネットは機械翻訳 JST の中澤さんが、チュートリアルを行っていただきました。で、機械翻訳の発表って言ってるんですけども、まあなんかいろいろ何ですかね、ここに挙げているのがようやく、機械翻訳だけではなくて、例えばこの一番上のやつに関してはもう文章要約の話ですね。で、若手奨励賞とかにもそういう話とかもいろいろあって、まあここら辺とかも文ゼロ小解析みたいな話もあって、でこちらに関してはもう時系列数値データからの外境テキストの自動生成みたいな話がありました。で、まあ、ここら辺に挙げたやつは別に機械翻訳、直接的には機械翻訳の問題、タスクを解いているわけではないんですけれども、まず僕が言いたいこととしては、機械翻訳において、大きなパラダイムのシフトっていうのがありまして、で皆さん何回もここまで言って、おっしゃってたように、エンコーダーデコーダーモデルっていうのが大体使われて、でエンコーダーにかなり自由度があって、デコーダーはテキストのシンボルを使えばいいので、エンコーダーをいろいろ工夫して、でいろんな問題設定に適用するっていう話がかなり、多くあったと思います。なので、大体深層学習で言語処理っていうと、エンコーダーデコーダーモデルをうまく使ってやってみましたという話が多くありました。で、これの起点っていうのは機械翻訳になっていて、機械翻訳スタートだったわけなんですけども、言語処理である意味深層学習での標準モデルとしてエンコーダーデコーダーモデルっていうのができてきたっていうのが、全体像、言語処理における現在の全体像になるのかなと思います。で、これで何が言えるかっていうと、分野横断的にほぼかなり、言語処理における各分野の横断的に機械翻訳の技術が使えるようになったってことになるんですけども、ここでから研究でだんだん張っていくとすると思うんですけども、ほぼこの一つのモデルで取り扱っていることになるので、例えば他の分野のタスク、文章要約で使われるようなモデルっていうのが逆に機械翻訳に生きるような状況っていうのがこれからも、生まれてくるだろうなっていうのが、僕の所感で、で、機械翻訳から生まれたエンコーダーデコーダーだと思うんですけれども、そこからいろいろな研究が派生してくると、今度はその派生した研究からさらに機械翻訳に生かせるノウハウっていうのがだんだんできるようになってきたので、面白いなとは思いますっていうのが話です。で、これからは深層学習を使って言語処理やられる方っていうのがいらっしゃったら、エンコーダーデコーダーモデルをひとまずちゃんとしっかり作れるようになっておくと、いろいろな適用ができますっていう話があるので、ぜひ機械翻訳とか今やってみてくださいっていう宣伝にしておきます。はい、っていうのが全体像になるのかなと思っています。で、僕が紹介するのは基本的には機械翻訳の話を4つほど簡潔に、紹介させていただきたいと思います。で、基本的には僕ここに挙げているのは全部 A7 セッションの機械翻訳の話を、ごめんなさい、この一番下が間違えてますね、セッションが。基本的には上3つが A7 セッションの1つのセッションだったやつで、1つがもうポスター15ですね、15のセッションだったと思うんですけども、の内容になっています。で、基本的にここで使ったようなモデルっていうのは、さっきも言ったようにエンコーダーデコーダー基本になっているので、文章要約だろうが、他のやつでも生きるという話になってくると考えています。ので、別にこれは機械翻訳に限った問題ではなくて、要約でも使えますし、いろいろな時系列データでも使えるという話になると思っています。で、まず最初に紹介するのが、日方予測と誤り訂正に基づくコンパクトに揺られるネット翻訳モデル、ネットワーク翻訳モデルというタイトルで、小田さんらの、ナイスの小田さんらの、話になります。で、エンコーダーデコーダーモデルだとデコーダーで、デコーダーの出力っていうのが、5次元になって、5次元っていうのは5万とかそういった10万次元の、多次クラス分類ということになるので、
語彙のサイズできても5万かぐらいっていう話になるので、語彙のサイズが実際は100万語彙とか使いたいんですけども、全然そういうのはできないっていう話になります。でもうこれはもう計算の問題だったり学習のデータ量の問題だったりもするんですが、ここで提案しているのは、まあ、語彙に対してワンホットベクトルを日符号で表現すると、語彙に対してまあログになるので比較的効率的にニューラルネットが構築できる。語彙次元に対してログになるってことは、まあ、100万次元やってもせいぜい、10万の時に比べ 1万の時と比べると100倍程度になるので、2倍程度にしか変わらないくなるので、まあ、語彙に対してスケールするようになるという話になります。でこれをすると、まあ、これがうまくできるようになると語彙の問題がほぼ解決するという話になると思います。でただまあここでやってたのは単純な日符号にすると、まあ、うまい話はなくて、いろいろ工夫が必要だという話になっています。で、まあ、それの際に、誤り訂正符号による冗長化などの工夫を行うという話になっています。で、まあ、そこで、計算速度も速くなるので MT がより軽量になるという話でした。はい。で次にまあ話すのが、文の潜在グラフの表現学習のニューラル機械翻訳での検証って書いてあるんですけども、やってることは、まあ、構造解析モデルですね、グラフです。単語とタコ、かかり受けとかかかり受け構造をグラフ、まあ、構造解析モデルと言っています。で翻訳モデルを審査学習で単一的に獲得するようなモデルになっています。で、まあ、これが面白いところは翻訳向けのかかり受け構造が獲得 自動でも獲得できるって話になっていて、いました。で、翻訳モデルを学習しながらかかり受け構造も獲得できるっていうのは、まあ、非常に面白い話だったと思うので、これがまあ賞を取ってないのはなんかみんな不思議だねっていう話をしていました。で、まあ、ただ多分出てなかったところは、まあ、有意差が出てないところが、問題になっていて、まあ、かかり受け構造が獲得できたからといって一部の問題を解決するんですけども、全体の機械翻訳の自動評価尺度からすると、まあ、小さい問題、その有意差が出るほどたくさんある問題ではないってことから、まあ今度は、まあ、ブリューだけにとらわれずうまくそれを評価する尺度が必要なんじゃないかなという話になります。で A73 セッションは、まあ、僕が個人的な趣味でこれはいろいろ読んでたりしてたんですけども、まあ、GANN という画像処理でうまく、かなりトレンドが来ているモデルがあって、これを、系列モデルに、まあ、適用しましたという話です。で、ね、まあ、議論的には、まあ、系列の GN はかなり難しくされているようで、でそもそも GN がハイパーパラメータを注入するのはかなり時刻ということで、先進的ではあるんですけども、まだまだなんかいろいろ改善の余地がありそうだなという内容でした。はい。なので、まあ、今後の動きに注目したいなと思っています。で僕がここに対しては、まあ、GN っていう結構面白いモデルがあるので、まあ、興味ある人があったらこの内容とかやっていろいろチャレンジしてみると面白いのかなと思っています。はい。で、最後のは役抜けの話ですね。で、ここでの話は、まあ、ニューラル機械翻訳では、入力言語を訳さないような、無視して、無視し、なんか訳しづらい単語を無視してうまく出力文に作ってしまうみたいな性質があるのですけども、まあ、その訳抜けを逆翻訳を利用しうまく気にすることで翻訳性能が改善できたという話になっています。でこれは NIPS2016 とかでも似たような話があるので、それとの比較が、まあ、気になる点ではありますが、まあ、ここの話は、まあ、機械翻訳に対して誤り分析を行って、その誤り分析をうまく、数式で表して、で、それをモデルに反映するというプロセスがちゃんと踏まれているので、まあ、これも面白い話だと思います。でこれが、論文最優秀賞という話でした。はい。なので、まあ、機械翻訳の研究とかされるときにはこれを一回参考にして、どういう実験設定でやってるとかを着目すると良いのかなと思います。はい。とざっと4つの研究を紹介させていただきました。はい。で、まあ、全体的な所感です。で、今回、まあ、いろいろ機械翻訳のやつを紹介させていただいたんですけども、まあ、言語処理周りの研究の推移の激しさっていうのはかなり増してきていて、年に1回の言語処理だと、まあ、かなり、なんでしょうね、
収まりすぎて、何ですかね、2個3個、1年経つと2個3個次のステップに進んでるみたいな話がよくあるのかなと思いました。去年と比べるとそんな感じがします。で、まあ、なので、まあ、アーカイブとかを使ってちょっとある程度追って適宜実装できるようにしとかないと新しい研究とかに駆逐される可能性もあるので、ちゃんとそこら辺はしておく、できるようにしておくべきと感じています。で、研究のポイントとして、まあ、僕は機械翻訳やったので機械翻訳について言うんですけども、まあ、機械翻訳について、まあ、今ブリューで自動評価をしているんですけども、まあ、評価方法について改めて考えていく時期が来たなと思っています。言語処理全般の話なんですけども、言語処理で自動評価するのはかなり難しくて、人だったら判断できるけど、機械的に判断しようと思うと全然それが数式ができないみたいな話がよくある話だと思います。で、今その機械翻訳ではブリューがあったんですけども、それもなんかあまりいまいちな評価だなっていうのがあって、ブリューやライビズの評価は役に立たそうに見えます。で、まあ、なんでこれについても改めていろいろ考えていく必要があって、そこをうまく設計できるのが研究のセンスになってくるのかなと思います。で、深層学習の表現能力とは本当に非常に高くて、大体のデータの質が良くて、そのデータが大量にあれば、他対1の関係だったらほぼ間違いなく写像できるように見えます。で、となると大事になってくるのは、例えばデータライブラリだったり、そのデータがちゃんとうまく他対1の関係になるように問題設定をしてあげる。で、あと、まあ、学習はひとまず RNN とか試しとけばなんとなくいける、できるかどうかぐらいは分かりそうだっていうのはあるので、まあ、大事なのはどういうデータを作って、うまく問題設定を落とし込むところになってくるのかなと思っています。で、逆にその前処理みたいな携帯数解析単位とかをどういうふうに設定するかっていう話とかもある程度かなり軽減されてきたと思うので、先に問題設定、問題についていろいろ取り組んで、その後に細かい調整とかしていけばいいっていう大雑把なタスク設定みたいなのができるようになったのかなと思っています。で、あと、はい、まあ、機械翻訳でブリューが上がったり下がったりとか、今回性能が上がらなかった話があるんですけども、まあ、数値と論文に書かれている数値と肌感覚、どれぐらい人間のその数値だとどれぐらいの出力になるのかっていうのは結びつけて、ちゃんと結びつけとかないと、なんだろう、結局何を解決しているのかよくわからない。それが性能が上がらなかったとしても、上がらなかったからといって、よくならなかったとも言えないみたいな話があるので、まあ、そういう数値と肌感覚を結びつけるっていうのもちゃんと必要だなと思いました。で、あと、まあ、精度競争、ブリューとかで精度競争するのも、さっきの話もあるんですけども、ブリューがあんまり役に立たなそうに見えてきたっていう話もあって、ブリューで競い合ってるとかなり辛い感じになるので、精度競争に巻き込まれないように、まあ、問題設定とかデータの観察から、研究の定義するような手札を持つ必要があるというのが、今回の所感になります。はい、以上で発表を終了します。ご清聴ありがとうございました。